下山隆弘です。よろしくお願いします。イエイ。じゃあ、盛り上がってると思うんですけど、俺そんなに上手くないんであまり期待しないで聴いてください。では1曲目いきます。ベイビーベイビー。イルミネーション、君は友情、天使のような微笑み、君を思い出せば胸が苦しくて消えてなくなりそうだ。甘いシュークリーム、いないと思ってた。まあ友達
こうやって弾き語りで参加してるわけなんですけど今日みんな友達になってくれてるのでぜひよろしくお願いします。じゃあ次の曲、青坊主のカバーで春の曲をやろうってことで、テーマが春らしいんで、俺春大嫌いなんですけど花粉症とかめっちゃないですか。あとなんか結局その転校じゃない、卒業とかそういうなんか人間関係変わっていくのが俺あんま好きじゃないんで、ネガティブ待ってよ、まあ、春そんな好きじゃないんですけど、まあ、そんな春の歌を歌っていきたいと思います。夜は日なんです。すいません、チューナーつけっぱなしです。I'm not the only one.
全然メロディックでも何でもないパンクのバンドとか僕らやってたんですけど本当に弾き語りをやってる理由がなんて言うんでしょう、本当に友達がいないからっていうのが正しい、本当に正しい表現なんですよね。その4月入ってなんかライブやりたいなって思ってたんですけど、なんとなくそのバンド、今までやってたバンドもなんかなし崩し的になくなっちゃった感じになっちゃって、まあ、なんか寂しいなみたいな今日は友達作って帰ろう、はい、まあ今後のバンドとかで、まあ、すごく増えると思うんでバンドで活動したりとかオリジナルとかもやっていきたいなと思ってますね。よかったら見かけた日にもまた声かけてください。じゃあ次の曲Yeah.
たんですけども、部活の尊敬する顧問の先生に絶対ボーカルがやってはいけないことというのを言われまして、それは歌詞を見ながら歌ってます。まあ、積み上げちゃったのは。じゃあ、次にやるのが最後の曲に入ります。まあでも、まだまだライブ自体は続くんで、ぜひ最後まで残って楽しく過ごしていてください。よろしくお願いします。